ちょっとそこまで彼女ね、窮屈ですからね。はい、皆さん、こんにちは。今日は神奈川県の富士野に来ております。中央線でね、ずーっと乗って富士野まで来ましたよ。このね、地図の左上の方です。富士野交通さんというね、このタクシー会社さんで、日産ニューモビリティコンセプトっていうね、この超小型 EV 車をですね、無料で試乗させてくれるというね、そういうイベントがあったんですよ。これにね、参加させていただきました。この日産ニューモビリティコンセプト、こちらですね、かっこいいですね。そして可愛いです。二人乗りの車、4時間充電で、100キロ走行可能ということなんですね。車体の重量は470キロ。さあ楽しみですね。これ見ただけでワクワクするじゃないですか。この超小型 EV 車。電気自動車ですよ。まずね、お店の中でね、このね、起動方法だとね、この使い方のビデオを見て勉強します。こんな感じでね、モーターがね、走り出しますよとかね、ハンドルはここですよ、アクセルはこうですよっていう感じです。さあこの車体の中見ていきましょう。二人乗りなんですけどね、前に乗るのは一人ですので、割と余裕があります。両脇にね、小さなね、カバンだったらね、置けるぐらいのね、余裕があります。そしてね、ドライブとリバースのこのボタン、左のこのレバーがウインカーなんですよ。ちょっとね、これね、普通の車の逆です。これね、外国で作ったからこうなっちゃったみたいなんですね。右側がワイパーとライトということでね、こちらが普通ね、ワイパーだったらいいんですけどね、ここがちょっと逆なのが、気をつけるところです。さあ、そして一番左はですね、このハザードランプのところです。そして外にはですね、このようにサイドミラーがしっかりついてます。ただね、バックミラーはついてませんので、サイドミラーで後ろを確認するというこの形になりますね。さあ、それでは早速走ってみますよ。下から見るとこんな感じなんですけどね、タイヤはね、やや細め、小さめです。このね、タイヤの細め、ちょっと気になりますけど大丈夫なんでしょうかね。ちょっと頼りない気がしますが、どうなんでしょうか。ということで、早速乗り込んで、モーターを動かして、シートベルトを締めて、そしてドライブに入れてアクセルを踏んでみます。さあ、走るのか。滑らかに走り出した感じですね。さあ、早速スタートです。はい、こんな感じで、富士野の街中を走っていきます。この青空の下、気持ちいいですね。あのね、音がね、少しね、エンジン音よりもね、高いウィーンっていう音がね、してる感じがしますけどね。まあこれ慣れるとね、ほとんど気になりません。そしてね、対向車が来てもね、こちらですね、小さい車ですから、こんな細い道でもね、全然すれ違いは苦になりません。さあ、橋の上を渡っていきます。タイヤがね、やっぱりね、細いのでね、少しね、振動がね、お尻に伝わってくる感じがしますが、これもね、そんなにね、気になりません。はい、今日はこんな感じでね。富士野エリアの山の中をですね、こうくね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 山道を走っていきながら、また相模湖の方に戻って、相模湖を一周する感じで富士野交通さんの方へ戻っていきたいと思います。さあ少しね、ここでね、休憩してみました。やっぱりね、これいいじゃないですか、見た目が。目がね、小さくて可愛いですね。さあ、再び乗り込んで。発進しますが、あ、犬もね、ちょっと吠えてますよ、これ。なんだあの車はっていう感じなんでしょうね。見たことないぞ、みたいな。犬もちょっと気になる、この車。超小型 EV 車。日産ニューモビリティコンセプトです。青空の下、こぼれ身の中、気持ちいいですね。はい、この車ですね。先ほどもちょっと言いましたがね、バックミラーがありませんので、おでこの上のバックミラーはね、ありませんので、両脇についてるサイドミラーで後ろを確認していく感じになりますが、これもね、そんなにね、慣れればね、気になりません。全然ね、大丈夫ですね。そしてね、やっぱりね、窓はないんですよ。窓がないからね、風はね、ビュンビュン吹き込む感じです。ただね、フロントガラスはありますので、前からね、バイクみたいにね、ビュンビュン風が来るという感じはありません。ただ、雨がザーザー降ってる時、ここはね、ちょっとね、雨が吹き込んでね、厳しいかもしれません。まあね、一応ね、ビニールをね、かぶせて、小雨なんかだったら全然大丈夫だっていうふうにね、あの、お店の方言ってました。あとね、ちょっと気になる点といえばね、ここまで走ってきてね、ブレーキがね、ちょっと固めですね。あのね、ブレーキの遊びが少ないっていうのかな、ちょっと踏み込む感じでね、グッと押さないとブレーキ、あの、減速しません。ですからね、ちょっと多分ね、外国の車のね、感覚なのかもしれません。いつも乗ってるね、日本の車だと結構遊びがあってから、そのままの勢いで踏み込めば車が止まるっていう感じなんですけど、ブレーキが硬いなっていう感じはあります。それとね、先ほども言いましたけどね、ウインカーとね、ワイパーが逆なんでね、
右手でね、ウインカー出す癖がついてますから、思わずね、右手動かしてウインカー出そうとすると、ワイパーが動くというね、この間違いをね、今日もね、この1日でね、3回ぐらいやっちゃいました。ちょっとね、左にウインカーがついてるのはね、あんまり慣れませんよね。はい、こんな風にね、山道をどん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 進んでいっておりますが、あのね、カーブはね、全然ね、こう、違和感なくね、普通の車と同じようにね、操作できますね。操作性はいいと思いますよ。ただね、気をつけなきゃいけないのが、上り坂でのスタート、いわゆる坂道発進ってやつですよね。ヒルアシスト機能っていうね、あの、坂道発進するときにバックしないようなストップする機能がついてるのが普通の車ですけど、この車はね、それが一切ありませんので、坂道発進はしっかり気をつけないとね、あの、バックしちゃいます。ここは気をつけましょう。あとね、気をつけることっていうかね、あの、要望があるとすればね、やっぱりね、安全性の向上でしょうね。すごく小さな車ですから、街中で走っていてね、例えば国道なんか走っていて、前後にトラックみたいなのに挟まれたりするとね、これね、万が一事故が起こった時にね、潰されちゃいますよね。ですからね、ここはね、例えばエアバッグをつけるとかね、そういうところはもうちょっと改善の余地があるのかなっていうような感じもしますが、そうは言ってもね、この車は基本的に田舎の道ですとか街中を走る。あの、そんなにね、国道のね、大きな道でね、走ったりするのにはね、この車で行かない方がいいと思いますよね。街中、田舎道にちょっとそこまで買い物行ってきますっていう時には、非常に便利な車だと思いますよ。こんな風にね、ぐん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 進んでおります。はい。いや、気持ちよさそうですね。はい。まさにね、これね、EV 車ですからね、CO2 出さない、二酸化炭素を出さないっていうところがね、ほんとこれね、地球に優しいというか環境に優しい。このね、ドライブを楽しみながらね、ガソリンをね、撒き散らすっていうのはね、ちょっとね、あの、両親が痛むところもありますよね。やっぱり電気自動車はね、そこがね、いいですよね。これからのね、新しい乗り物っていう感じですよね。まあ、時代の先取りですよね。はい、街中まで来ましたね。はい、そしてこちらが、嵐山洞門に来ました。このトンネルもね、気持ちよく走ってます。はい、バスとすれ違って、こんな風にね、規則正しい影がポンポンポンと、まるで階段登ってるか、はしごを登ってるかのようですよね。はい、そしてここ、左に曲がると、相模湖大橋ですね。この相模湖大橋も、青空の下、気持ちよく渡っていきます。いいですね。はい、この車ですけどね、二人乗りって初めに言いました。二人乗りっていうことはね、後部座席があるんですよ。後部座席にね、ちょっと入ってみましたけどね、こんな感じです。もうね、乗るっていうよりね、ハマってるっていう感じですよね。ですからね、初めて彼女とね、ドライブ行くときにね、俺の車は二人乗りだからさ、みたいなことでね、後ろにね、彼女乗せようとしたらね、彼女ね、窮屈ですからね、バイクの二人乗りよりはね、ちょっといいかなっていうぐらいの程度ね、もうね、ほとんどね、これきついですよ、結構。はい。ということで今日はね、日産ニューモビリティコンセプト乗らせていただきました。藤野交通さん、ありがとうございました。